敵の石膏の間隔が短い。じきに本体の行為が始まりますね。城を取らせてから包囲するとは、拙者たちは踊らされてしまったのか。それにこの長雨、敵はきっとこれを使ってくると思う。大丈夫、勝てる。私たちが共に戦うのだから。兄者の志と共に歩む。こうして我が子らの立派に育った姿を見る。乱世に身を置きながら我が人生の何と満ち足りたことか。どうしました父上。我が子らよ、そなたらの時代、新しき仁の世は目前。いざ、我らの義と武勇、この慶州にほとばしらせようぞ。ああ、よかった。間に合ったようですね。上将か。なぜこの繁盛へ参った。無論、策のためです。この窮地を打ち破るために。皆奮戦。天下のため、慶州を制するのだ。拙者たちの力で義軍を押し返すため、いざ、一瞬のこの強さ、見せてやる。繁盛の地、そしてこの雨、義は必ず水を使って攻める。まずは、陣形の準備を阻止しましょう。北の砦を制圧。敵の要所をぶっ潰す。行くぞ。
抑えられましたか。これで一安心でしょう。水形がなっていれば我らは壊滅していた。感謝するぞ、ジョジョ殿。全力だ、必勝。よし、次は守りを固めましょう。繁盛前の敵を撃破してください。いやー、繁盛での繁盛は遠かったね。さて、こっから一仕事だよ。繁盛から永遠が来るとは、なんとも心強い。城の守りは大丈夫だ。ダウンが繁盛によって身が攻める。よし、俺たちは様子を見つつ前進だ。報告、五軍がこの地に現れました。全力だ。繁盛に向かって進軍してきます。なんと孫軍、命を唱え我らを攻めるつもりか。何をしている旅も、俺の命が聞こえんのか。全力だ。もしくどのこそ目を覚まされよ。かつて神経の殿が描いた天下二分忘れか。僕との命などいかほどのものか。今後のためならばそれは真の義を捨てる。助けを求める者の支えとなるのだ。報告、黄金刀が戦場に出現。五軍を食い止めています。ありがたい。これも果実、兄者が人徳を示したゆえか。この戦に勝てば諸国の未来が開ける。拙者たち絶対に負けられない。行くぞ、劉備の軍の力になるんだ。拙者の分示してみて。何がお強い。どうだ。父上も喜んでくださることでしょう。うまい。ほれ、使え。劉備様は張角様を助けてくれた。その恩はここで返しまして。全力だ。ここまで来たか。ならば俺も相手をせねばなるまい。援軍関西総理よ、全員階級打ち払おうぞ。お前さんは諸君にとって大事な人だから。さあ、気合いを入れていくよ。全力だ。してはならんぞ。焦っては敵の思うつぼ。我らはここにとどまろう。劉備の仲間に天のご加護があらぬこと。師匠だ。さすが見事な腕前だ。さて、俺はこの辺で引き上げさせてもらう。
まだ気を抜いちゃいけないよ。最後まで何があるかわからないからね。伝令、火の造園が到来。火光遁の軍です。水攻めはまだなっておらんのか。ならば俺がやらねばなるまい。また水門を狙ってくるのか。手が回る方は水門の防備を頼みます。よくやった官兵、我が子ながら見事な勝利。よくやった。褒めてきた。お兄、修行の成果が出たの。そういえばいい筋肉がついてきてる。何人はお連れ。父上も喜んでくださることでしょう。あれ、サクってこれでいいのかな。何、ここで敵襲だと。これ姑息な真似を。全力だ。その首もらい受ける。いざ。私に勝てるつもりか。なんと傲慢な。これでどうだ。最後に勝利するためにな。敵将、拙者が討ち取った。
戦い、よくぞ敵を退けた。勝ちどきをあげよ、この慶州に我らが義は届いた。これでいよいよ曹操との決戦も目前か。だが呉がこの先どう動くか、局面は複雑さを増した。それでも私たちならどんな困難も乗り越えられます。勝ち続けましょう、みんなで父上と共に。あ、ああコウメ、シゲ、俺たちの策がなったよ。これで兵力が均衡を失い、見事の戦いはより熾烈に。いや、今はただこの勝利を祝おう。